はい、じゃあ佐藤コーチ、はい、この間のフォアハンドに続き、両手バックハンド、はい、佐藤コーチは両手バックハンドを打ってもらいますので、ラストで、今何球か打ってもらったんですけど、はい、まず気をつけてること、はい、チャンスボール打つのにあたって教えてください。そうですね、私はフォアはスピン系なんですけど、バックはスピン系ではなくてちょっとフラット系に近い。あ、フラット系なんですか。そうですね、スピンは本当ちょっとぐらいで打ってますね。普通に打つボールは下からしっかり擦って入れていくんですけど、チャンスボールの時は私はさっきの大谷コーチと一緒で白帯狙って打つ、だけを意識して打つっていうことと、あとは足、最後打ち終わった後にここでしっかり蹴り上げて戻るっていうのを意識して、こう来て打ち終わった後ここ入れ替えて蹴り上げる。なるほど。そこから前に行くときも、前に行くときはそのままでいいんですけど、打ってそのまま前に行くんですけど、はいはいはい、基本的にやっぱ私は後ろにいたいタイプなので、そう、戻るためにここで打って足でしっかり蹴り上げて戻る、なるほどね、うん、っていうのを意識してましたね。これはクロスでよく使うかな。クロスに打つとき、ダブルスとかのアドサイドラリーとか、そうですね、のときに使うけど、はい、ストレートに打った場合は多分私そのまま前に行きますね。横から見てて思ったんだけど、はい、体重移動がそこまでしてない感じだったんだけど、うんうん、左足に体重かけて構えてて、はい、でこう、まあ、中心軸でインパクト、その後もそんなに右足には思いっきりかけてる感じはしなかったんですけど、そうですね、打ち終わった後にこっからこう倒れるわけじゃなくて、うん、ここで足でしっかりキープしてこのまままっすぐに保とう。あ、じゃあ右足に乗ってる。あ、乗ります、乗ってる、うん、ここからこう来て乗るけどまっすぐっていう。なるほどね。結構でもその当たった時はまだ中心だよね。そうですね、右足じゃないよね、うん、当たってその後に右足に乗っけて、うん、で、まあ、戻る時は左足を蹴り上げて戻って、うん、こういうイメージ打つ感じかな、うんうん、あとね、バック打つときストレート結構難しかったですね。ストレートは難しい、うん、視聴者の方も多分ストレート、バックハンドでストレートが一番難しいと思うんで、うん、そこのコツ知りたいと思うんですけど、はい、ちょっと後でまたスリンガーで最後出してやるんですけど、はいはいはい、クロスは、普通にスピンじゃなくてはたいてっても大丈夫かなと思うんですよ、うん、まあ、距離が長い分、うん、しっかり打ってても大丈夫なんですけど、やっぱストレートはしっかり打っていくと結構アウトしやすい、うんうんうん、でネットも少し高いので、そうだね、そう、やっぱりちょっと上を狙っていかないといけないけど、上狙ったらアウトしちゃうので、ストレート打つときは少しスピンは入れてあげた方がいいのかなっていうふうには思いましたね、うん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 、なるほど。だから最後またね、やるときはクロスはフラット系で打ってって、ストレートはちょっとスピンをかけて、はいはいはい、でサービスラインよりちょっと後ろぐらいに打つイメージでやろうかな。なるほどね、思います。そんな深さも出さない。そうですね、うん、おー、これいいね。あ、本当だ、結構スピンかけてる、うん、の方が安定感は増すかな。こっちはしっかり打ってても多分ほとんどミスすることはないと思うんですけど。そうだね、今のもすごい落ちたね、うん、
こっちは多分同じように打っちゃうと多分アウトしちゃうので、白帯めがけて打って、そう白帯めがけても、あ、難しいんだ、なるほど、体が倒れちゃって難しいので、はいはい、だったら少し回転かけ て、 なるほど、ね、安全にね、ちょっとね、そうの分、そうそう、その分例えば、はい、ここで最初クロスで結構鋭角にしてって、はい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 、相手がいなくなったのを次、あ、なるほど、ちょっと収めるぐらいのオープンコート作っておいて、そうそうそう、あ、そういう組み立てね、なるほどね。ダブルスなんかでも例えば、ね、バックのクロスで相手を下げさせたりとかして、そうですね、で前衛もちょっと動かしておいて、うん、その隙にストレートにを狙っていくっていうイメージ、なるほど。単品で考えるというよりかやっぱこう組み合わせて考えた方が、そうですね、ね、セットで考えていった方が良さそうだね、このストレートっていうのはね、うん、特にシングルスプレイヤーの方なんかこうクロスをうまく使えれば、うん、ストレートそんなに思いっきり打たなくても、そうですね、それぐらいの感覚でいけば、なるほどなるほど、はい、はい、はいはい、ありがとうございます、はい。